みんなほどきれいだね。行きましょう。ベッドライセンボルトバーサスゴイチ。ゴイチ今度はクマに溢れてよったぜ。ボルトバックルを見せてくるわけはどけだ。バルタイだけカプリのカウンターを取ってボルトバーコン。どこまでトレーニングだ。メルバーにおけるスペシャルキリショーをゴイチに対してあっとゴイチ。さて、ここからゴイチが落ち着いて取り戻していくターンになっているかな。おっと月のシールド発動予定。クゼくんジャンプしたらジャンプで降りて変えた。まず一歩抜いたもんだ。さあいけるぞ、こんないけるぞ。大チャンスの17対クゼくん。バンカーのリタバリクゼくん、シードだったが、ここでビートリはビート。そっちにみたい、ビビ。そっち込んでビビ。妥協しない。ここはクラゲ。ビッグダイエス。そしてここはゴイチが逆襲。逆襲。そして、これは、これはこれで大シード成功だろ。しかし、なんとか脱出せると思ったんで、もう一度考えましょう。逃げた脱出。体力は見ているかところ。この時点でゴルタはジャンチーゴルタ。アウト。なるほどね、そういうことだ。ゆっくり折り紙で切り返したけど、これ燃えるよね。この辺さて残り感が厳しくなってきた状態。ゴイチのリードが3割強、3割3分対6割の戦い。どうする、ボルタどうする、当然追いかける。さて戻って前を戻る。ここなるほど、殺害。しかしこれはカウントが厳しい。ここが厳しい、守り切った感じ。ダイナーズこいちゃん取っている。ダリボーイ、ダリボーイ、ダイナーズ259対71。気をつけラインを上げて、そしてガレーションを背負わせるもんだ。だからここで出すゴイチちゃんと見てる。おーっと危ねえのか。スキーカウンター、ここもいけない。これに対して死ぬわ。そういう場面と見たしを見たことない。ゴイチそして取っていいこと、いい距離体力が高い。4連絡これは4連絡勝たれません。ここでゴイチの死ぬの死ぬの、おいやったやっけ。ボンダーなんとか調べガスンだー、やるガスンだ。勝ったのはゴイチ、ハゲトマト。